しからば我と引き合わせたのもハイデリンの意志か。とも、汝はなぜここへ参った。確かに北天の星を燃やすは我が一族の多劇方向、進軍を告げる時の声だ。一族が向かうはイシュガルド。恐れを忘れ罪を犯した人の住みか。これは報復よ。イシュガルドの民は己が罪から目を背けた。その罪こそが尽きることない戦の火種。そればかりか、あの者どもは今再び罪を犯そうとしておる。故に我が一族は方向をとどろかせたのであろう。進軍を止めろと降下。超える力を宿せど所詮は人よ。それは叶わぬ願いであろう。我は先の方向に応え、まどろみから目覚めたに過ぎぬ。方向を挙げたるは我にあらず。我が七の子のいずれかよ。イシュガルドの民は己が罪を悔い改めぬというのか。なぜ我が子とその眷属に報復を止めよと命じられよう。かの地が焦土と化し、民が死に絶えようとも因果応報に過ぎぬ。その光の加護か。ハイデリンめ、超える力を持つ者にさらなる力を与えようとは、まさか得意のものなのか。星よ、この者に力を貸せと我に願うのか。よかろう。ならばこのミドガルズ・オルムが汝を試そうではないか。汝を貫いたのは竜の爪。我が力によりてハイデリンの与う
光の加護を封じる鎖、もっとも星の光は陰りを見せておった。我が爪なくともいずれ消え失せていたやもしれぬがな、我はかつてハイデリンと契りを交わした。故にその加護を受けたる汝を首に殺すのは控えよ。だが汝は人、イシュガルドの民のように愚かな罪を犯すやもしれぬ。我が汝を見限れば拾った命はないと思え。我が幻にして我が化身、今より汝と共に行く。化身の目はすなわち我が目、化身の耳はすなわち我が耳。光の加護を失した汝が何をなすか見届けよう。運命を開く得意の者よ、己の力で我が鎖を砕いてみせよ。得意な力を持つ者ならば人を裁き戦を終焉へと導くこともできよう。これは得意の者たる汝の試練。この地にたゆたうエーテルを受け、いつしか我が身もよみがえろ。いずれ来たる復活の時に汝が試練を乗り越え、人が光の意志のもとにあらんことを願う。だが容易な道にはあらぬぞ。じきに我が一族と人の大きな戦が起こる。我が子の方向はすでに前天へとどろいたのだ。